皆さんこんにちは、エイダでーす。店川です。はーい。さあ、今日は何の日だ。今日は何の日ですか。あることから3ヶ月経ったんだよなー。あることから3ヶ月経った。うん。さあ何の日ですか。いいよ、サクッと梅酒って言ってよ。そう、梅酒がね、完成したんですよ。完成したんですよ。3ヶ月経ってね。はい、そうですね。そう、見せてあげて。はい、こちらが3ヶ月つけた梅酒です。まあまあ重たいです、これ。うん、重いね。でもね、このなんかもう下の方の梅がしぼんでるしね。うん。うん。いやー、3ヶ月ね、いろいろありましたね。長いようで短いようで。どんなことありました ?3 ヶ月間、ね。3ヶ月間。うん。いろいろあったなぁ。ずーずー。お台場にユニコーン見に行ったり、裸の付き合いやったり、別に裸の付き合いって言っても。裸の付き合いやったりはちょっとまずいっす。それは。ただ単に温泉行ったってだけの話だね。温泉行きましたね。うん、そうだね。私の姉が結婚したりとか、まあいろいろありましたけどね。そうだね。うん。というわけでね、ようやく、いろんなことがあって、できたこの梅酒を飲もうじゃないかと。梅酒が完成するまでにそんないろんなことがあったと。そうなんですよ。それをね、お酒で、ね、流してしまおうという。別に流しゃしないんだよ。ね、噛み締めようっていうことね。そうそうそう。じゃあまずは氷、入れて。ロックアイス。そうそうそう。ロックで飲もうや。うん、ちょっと、まあ、いっか。まあ、たっぷり入れましょう。開封。はい。プシャー。そんな音が聞こえ、そんな音が聞こえそうな。薄い口でやんのこれ。おっしゃー。じゃあまず梅を一個入れてですよ。はい。あ、もう梅の匂いが。すごいね。結構来るね。ありますよ。はい、ポロッと。入れて。入りました。綺麗な梅が入りましたよ。ポロッと入れて、うん、じゃあ注いであげましょうか。ちょっと自分で持った方が安定すると思うから。それは自分で持って、うん、そこは自分で持って、うん、こぼしたらごめんね。大丈夫ですよ、別に机の上だからね。はい、それじゃあいただこうか。じゃあ3ヶ月間。3ヶ月間我慢したんだよ。この日のために。乾杯。お疲れ様です。イエーイ。いただきます。こんなんだよ。おお。どうです？思っていた以上に濃いですね。濃いね。うん、結構。俺の思ってたより全然濃い。あの、店とかで出るよりも、結構こう、喉に来る感じがします。そうなんだよね。一口目から結構ガツンと来るんだよな。うん、びっくりした。こんなに濃いの？うん。そう。でも、すっきりしてて美味しいよね。美味しいです。全然。めっちゃ美味しいです、これ。うん。うん。これはなかなか、3ヶ月の熟成はなかなか。ねえ、来てますね。うん。店では多分飲めないタイプの。そうだね。梅酒だと思いますよ、これ。なんか市販のとはやっぱ違うね。うん。で、まだこれ3ヶ月だけどさ、濃い。もっと時間が経てば、もっと美味しくなるらしいよ。おう。まあ、これはまず3ヶ月で飲んだ。そう。でも3ヶ月全然美味しいよね、これ。美味しいです。うん。ちょっとまだ濃いかなって感じがするっすけど。まあ、濃かったらそれはそれでソーダで割ったりとかすりゃいいわけだし。全然ね、これいろいろ使えると思うよ。うん。うまい。今いろいろ使えるって言ったかい？いろいろ使える。今いろいろ使えるって言ったかい？はい。なんですか？せっかくさ、飲んでんだからさ、はい。そうですね。つまみが欲しいじゃん？あ、欲しいですね。やっぱりね。そうだよ。お酒に合うつまみが欲しいです、俺。料理動画なんだよ。酒飲んで終わりじゃねえんだよ。つうわけで、作るぞ今から。今から作る。そう、この梅酒を使って。しかもほう、梅酒を使って作る。うん。はあ、というわけで作りまーす。頑張ります。さあ、ここはなんと店川くんちのキッチン。キッチン。キッチンで今から作るのは、はい、
鶏肉の梅酒煮を作ろうと思うんだ。梅酒煮、梅酒煮、そうだよ。なかなか、はい、実は食ったことないけどね、俺も初めて聞いたんですけど、うん、俺も作るのは初めてだし食ったこともないんだけど、うん、さっぱりしてうまいと聞いた。まあでもイメージ確かにそんな感じですね、うん、名前のイメージからですけど。そういうこと、そういうこと、うん、でまあね、お鍋もしくはフライパンを用意して、はい、こう温めて、うん、で今サラダ油敷いてますね。そうだね。おう、跳ねた。危ない、気をつけて先生、気をつけて。貴様さては洗ってそのまんまにしたな、うん、拭いてねえな。でまあ鶏肉用意しました、はい、まずはこいつをこんがり焼いていこう。なるほど、そういうこと。この辺ね、なんか持ちつけるときは強くいいですよね。そうだね。よし、こんがり焼けたぞ。これを目が色目しましたね。いい感じの焼き目がついた。ここで一回温度下げて、うん、中火、こんぐらいかな。中火にする。うん、中火ですね。で、持ってて、あ、そういうの入れるんですか。そうそう、この梅酒を入れる、持っときますよ。そうだね、ちょっと支えておいてもらえるんで。じゃあ、聞いて。どうぞ。梅酒を投入。うん、OK。加熱してる間にアルコールは飛ぶから子供でも食べられるよ。一応言っとく。でもってこちら調味料、うん、水と醤油と生姜が入ってる。生姜入ってる。そうそうそう。こいつもぶち込む。めっちゃいい匂いしてきた。よし。何匂いがするけど。やっぱり梅酒の匂いがすごいけど、それはな。でこの中火の状態で20分、20分煮込む。煮込みましょう。うん、じゃあ20分後にまた会おう。また会おう。さて20分経過しましたよ。経ちましたね、うん、さあどうなっているのか、蓋をオープン。めっちゃうまそう。匂いはうまそうだね。うん、ふわっと。もう火を止めて、うん、あーでも本当にうまそうな匂い。ねえ、まあとりあえずこれで梅酒に、梅酒に、うん、鶏肉の梅酒に完成。完成です。完成。よし、食おう。食べましょう。食おう。じゃあ完成しました。完成です。うん、鶏肉の梅酒に、うまそうですね。うん。ずいぶんうまそうですね。ずいぶんうまそうですよ、これ。コメントが貧弱だなぁ。うん、じゃあ、食おう、食おう。うん。これ、こんなんですよ。ほら、この照り具合。ね、めちゃめちゃ食欲をそそるような。そうだね。白飯あったら食いたいよね。やっぱお肉っていいですね。そうだな。じゃあ、いただきまーす。いただきます。あー。やわらかい。おお、これはなかなか。これね、とりあえず口の中に入れて、まず一噛み目した時に思ったんですけど、めっちゃやっぱね、柔らかいですよ。柔らかいよね、これ。うん。なんかやっぱね、梅酒すごいですね。食べやすくなるんですね。うん、全体的に。あとちゃんと梅感じるよね。感じるっす。酸味があるんだよね。うん、すっきりする。やっぱね、強いんじゃない、あの梅。まあ、あれが強いの かどうかわかんないけど、でも全然いい嫌な感じの酸味じゃないよ、うん、むしろさっぱりしてて、そう、なかなかこれは美味しいな。本当にね、ご飯欲しいな、うん、美味しさです。本当に肉柔らかいし、うん、ほのかな酸味でさっぱりしてて食べやすい。
食欲なくてもこれならペロッといけんじゃない？ですね。なんかおかず感覚でいけそうですよこれこれ酒飲みのあれで作ったけど白飯欲しくなるやつだよね。そうっすね、ご飯が欲しくなるやつですね。そうだな。まあでもお酒でもね。そうだね、飯とりあえずメインだからね、これでね。あ、美味しい、うん、氷溶けたらちょうど良くなったよ濃かったけど、あうまい、うまいかうまいっていやでもこれはなかなか俺の予想を上回る美味しさだったよ。うん、うん、こんなに肉柔らかくなると思わなかったもん。それぐらい柔らかい。めっちゃ美味しいですね。美味しかったね。これはたまに作ってもいいな。割とまたね、煮るだけで、うん、まあ、時間はちょっとかかるけど、はい、かかるけど、けどね、美味しいものなんでね、うん、あともう煮るだけで、まあ、20分他のなんかね野菜系とか作ってたらそれ出すんでね。最初からスーパーで切ってある鶏肉買えば焼いて調味料入れて、うん、煮込んで終わりだから。怖いですからね簡単だからね。工程は少ないですからね、うん、初心者でも作れるでしょ。非常にすごい。はい、というわけでなんだっけあ、鶏肉の梅酒にそうそう、うん、名前ちょっと長いからね、ど忘れしちゃったよ、うん、うん。というわけで今回はこの辺で、以上エイダでした。お疲れ様でした。飲むか